その男は昼下がりにやってきた。おはようございます。あ、おはようございます。あ、すいません、今日から密着させていただきます。中須さんとターメンの田辺、しこり続けて20年も経とうかというプレイヤーだ。私のこと密着してるんですね。つまんないんじゃないですかね。すいません、お願いします。お願いします。すいません、お願いします。いや、なんで私なんか密着しても面白いことないですよ。やはり今一番しこられてると聞いたので、はい。そんなことないんじゃないかな。でもやっぱしこりといえば田辺さんっていうのはやっぱり僕の中でもありますんで。まあ、いや、恥ずかしい限りですけどね。まあ、今では多分もっと若手の方がガツガツしこってると思うんですけどね。あ、そうなんですかね。若い時はね、はい、私もまあやっぱ数で。だいたいどのぐらいやられてたんですか。まあ、大体1日5しこり。5しこりの、まあ、1週間かな。え、5しこりを1週間続けて。はい、ですね。じゃあもう30以上はやってたってことですね、1週間の間に。ああ、そうなるのかな。1ヶ月だって30日じゃないですか。ああ、なんかあんま意識してしこんないんでね。あ、そうなんですね。そんなにしこってたんだ。はい。そう。なんでそんなにまだしこれるんですか。まあ、ムラムラしちゃうんですよね。ああ、5回やってても。まあでも本当にそうですね。近年になってから。なんかライフスタイルが変わったじゃないですけど、はい、数じゃなくてやっぱり質、そっち求めるようになりました。どうしたってね、体のことなんて年にはね。ああ、そうなんですね。どういう時にしこりたいなってなるんですか。どういう時。やっぱりちょっとあんまりわからないんです。いいですね。あ、インタビューの最中、田辺がおもむろに立ち上がる。あ、田辺さん、田辺さん、ちょっと静かにしてください。わかりました。インタビューもので行きますか。インタビューも今日は。あ、そうですね、今は何をされてたんですか。おかずを考えてました。あ、今日のおかずを、やっぱりそのもう今話してるだけでムラムラしちゃっちゃったんで、はい、私と喋ってる間に、すごく性的だなと思っちゃってね。あ、ええ、あ、その会話がね、会話が、会話というかその私とあなたの間にある間がすごくエッチだね。ここの間なんすよね。間、エッチなのって。なるほど、あ、だからインタビューいいな。インタビューで行こう。 AV とかの、いや、インタビューで行こう。冒頭とか、え、 AV の冒頭とか、 AV の冒頭っていうかもう素人の最初とか、そういうことですね。あ、確かにリンクはしてますもんね。公園で喋って、あのブランコで喋ってるのがいいですよね。あ、もう脱いだり行為に及んでいないところでもやっぱエロスを感じると。まあ、女の子がそこにいてね、喋ってる、だから空間なんですよね。空間。どんな時もおかずを探し求める探求者の姿がそこにはあった。その密着はあれですか。はい。その致すところもって感じですか。まあそれは田辺さんにお任せします。致すところはすみません、他の人見られたくない。あ、まあですよね、っていうのも、はい、その恥ずかしいとかじゃなくて、はい、乱れるんですよね。乱れる。これってそのただの作業じゃないんで。ああ、申し訳ないけど身内以外には見せたくないんですよね。なるほど、身内の方だったら大丈夫。まあ心許してる、そうですね、お父さんお母さん、お父さんお母さんには見せても大丈夫。いや、それはそのこっちも魂の作業なんでね。だからその信頼してる人以外には、申し訳ないけど私とあなたの間にはまだね、インタビュアーと、あ、される側って。なるほど。そう簡単にやすやすとね、インタビューの最中、思わぬ来訪者がやってきた。まあまあそうですよね、現場は。あ、はい、
そうね、おはようございます。すみません、今田辺さんに密着させていただいてまして。おー、密着。はい、なんか密着ついてくれてて。そうなんだ、あ、すみません、彼はあの私のパートナーの、パートナーの中須さん。あ、そうなんですね。あ、すみません、お願いします。彼にならあ、そうですね、実際に見せても構わない。あ、そうなんですね、父と母と同じぐらい信頼してます、ね、なるほど。でも本当にすごいですからね。あ、やはりそうですか。びっくりするぐらいの、はい、やめてよ。してますから。まあまあまあ、そういう時期もね、見てます。今って大丈夫？ああ、あ、すいません。2374697 2374697。じゃあ、これで。あ、すいません、お疲れ様です。あ、すいません、ちょっと、あ、よろしいですか？あ、ごめんなさい、あ、ちょっとすいません、入ってました。今の数字は何だったんでしょうか？あ、あれは番号ですね。番号、うん、何の番号なんでしょうか？僕の密着ついてるんですよね。あ、はい、すいません。勉強とかっていうのはどの程度してきたのかな？そうですね、まあ田辺さんのことは、はい、一応勉強させていただいてるんですけれども。あ、申し訳ないです。はい。まあまあ、そんなのか。ただの数字ではないんですもんね。番号ですね。番号。うん、まあ彼はね、こうやって私に、うん、日々ね、おかずを提供してくれるわけですよ。あ、その番号もやはりおかずに。うん、おかずにつながる番号ですね。あ、そうだったんですね。あ、これは申し訳ございません。いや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 。はい、ああ、2369、うん、なるほどね。うん、いいな、それ。いいね。インタビューものにするか、7桁の数字にするのか、どちらを選択するのだろうか。うん、よし、これでいこう。あ、決まりましたか。じゃあ、すみません、こっからそう、あ、もう今からされるってことですね。申し訳ない。あ、すいません、もう一点だけよろしいですか、最後に。あの、されるときって、その、もう手だけでやられるんですかね。いや、もう最近やっぱり道具というか、仕事道具というか。あ、使われるんですね。ですね。でも、その、お部屋には見当たらないように伺われますけど。見受けられますけど。ありますよ。はい、ディフューザーですか？いいえ、違います。テングです。これそうなん、うん、あ、ずっとあったんですね。ずっとありました。あ、ちょっとすいません、全然わからなかったです。やっぱテンガといえば、本当だ、うん、あ、テンガといえばやっぱ赤と白の縞模様のイメージがあったので。あ、まあ、そうですね、やっぱあれが一般的ですよね。まあでも私はもうもっぱら最近はこのスピナー。スピナー、うん、うーん、これはすごいですよ、回転がね。回転、あ、へえ。で、やっぱりその非常に起きやすい。確かにちょっと分からなかったですね、うん、まあだからつまりそういうことなんですよね、そのもう生活の一部だから気軽にどこでも取れるように。ああ、どこでも、うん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 。まあでも付き合いはね、まだ短い方なんですよ。あ、そうなんですね。買ったばかり、うん、1ヶ月前くらいかな。あ、2ヶ月前、結構長いように見受けられますけども、それは。いや、でもまあ私の仕事道具の中では短い方ですね。そうなんですね、一個を長く使ってらっしゃるんですね。一個を長く、まあそれはその時の時期によりますね。一個を長くもあれば3種類くらいをローテーションする、っていうのもありますし、ね、ちなみに前の仕事道具だとどのくらい期間使われたんですか？1年半かな。長かったな。1年。うん、押しかけ新入生って言うんですけどね。え、そんなに使ってもいいもんなんですか？いや、わかりません。あ、
そうですね。でもまあその理屈じゃないんでね。ああなるほど。言ったらその体がもう密着して、はい、体がそれを脳というまで、田辺さんのもう形になっているからということですかね。いや違います、そういうことじゃなくて。ああ申し訳ないです。それはちょっとごめんなさい、怪我起こらない。ああごめんなさい。まあちょっと、まあ、とりあえずもう我慢できないんでね。あごめんなさい。あ、はい、それでは、また話もあれなんで、はい、また終わりましたら。はい、あの何か水分とかあの、はい、取ってくださいね。あ終わりました。それでは、すみません。失礼します。これから行為に及ぶということで、スタッフは一度退室することに。数十分の後、田辺から声がかけられる。お待たせしました。もういいですよ。はい。はい。すみません。失礼します。あ、失礼します。お疲れ様です。あ、すみません。お疲れ様。じゃあ今終えられたということなんですかね。ありがとうございます。あ、ありあ、今終えられたんですね。オリーブです。すいません早々に、ちょっとお伺いしたいんですけども、あのインタビューか番号かで悩まれてたじゃないですか。どちらにされたんですかね。どっちでもないです。え、やりまん呪術つなぎで。あ、また別の作品で、うん、そのもうさっきの2つは、はい、もう会話の時点でもう至ってるんですよね、はい、至ってる、うん、だからしこる必要が全くなくて。ああ、なるほど。でもあの時点でもう、うん、もう出してるんで。あ、じゃあどっちかに悩まれてたわけじゃなくて、よしって決めた時はもう、うん、もうやりまん呪術つなぎだなと。あ、そうなんですね。うん、ああ、いや、つなぎましたね。あ、あ、これが、うん、あ、もう分解されて。ああ、まあまあまあ、もう見せするもんでもないですけど。ああ、まあ、にしこりだったんでね。あ、今の時間で、うん、あ、2回もされてたんですね。まあそうですね、まあまあ、うん、いかがでしたか。選んでよかったですね。ああ、そうなんですね。というか、いつも私選んでよかったなって思ってます。あ、そうしないと失礼だ。なるほど、失礼。はい、これは、あ、私はそのいたした後に、はい、300円貯金するって決めてるんですよ。おー、それはまたなぜでしょうか。なんぜって言われたら、まあ通常その出たものは、はい、なんだっけな、300億、30億。あ、3億ですね。3億か、はい、詳しいですね。あの田辺さんだとそうなのかもしれないですね。いやー、それは普通の人と一緒ですよ。がいるという話を聞いてから、はい、何か形に残したいなと思って。なるほど。じゃあまあ300円でいいかな。ってな感じですね。そうなんですね。まあだからバームクーヘンが一番最初だったかな。ああ、なるほど。その形状がとかですかね。田辺さん、最後に一つだけ聞いてよろしいでしょうか。はい、田辺さんにとってシコフェッショナルとは。お聞かせください。新陳代謝。新陳代謝、うん、やはり出しては新しいものを作る、うん、出しては新しいものを作る、それは非常に人間的な営みという、新陳代謝ね。新陳代謝か、うん、あ、田辺さん、田辺さん、あ、すいません、すごくいいしこりを
描けたんで。あ、今からまた、うん、こうしていられないんで、ちょっとこの熱はすぐ冷めてしまう。あ、うんうんうん、ちょっと、はい、すみません、あの、ごめんなさい、ね、はい、ありがとう、ありがとうございました。また機会があった。ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました。そうですね、魔法カード発動、強制チャンネル登録、ライフポイントを4000払いチャンネル登録をさせる。13456789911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